壁のですね、下の方ですね、下の方80センチの幅で波板を今切ってます。このハサミはですね、波板カット用の専用のハサミです。ハットデッキの屋根をつけるときにこのハサミが入ります。普通のハサミと違ってですね、この刃の部分がですね、こういうふうに波板状になってると。グリップのところが超痛いんだね。ああ、そうなんですね。滑り止めとかしてるよね。この軍手をしないとですね、このハサミを持つときは痛くてできないですね。まあ、滑り止めっていうことなんでしょうけど、危険だから。さあ、80センチ切れたんで、これを持っていきます。これ今切った80センチの波板です。どこにつけるかというと、ここにつけるわけですね。こういう感じで。これが約2メーターの波板なんですけども、下の方がですね、ちょっとカバーできないので、また切って使ってます。こっから押さえてますね。今日はですね、1月11日、3連休最後の日ですね。天気は快晴です。風もなくて暖かいです。昨日ですね、壁を、向かって左側の壁を、作りました。そして今日はですね、まず午前中なんですけれども、この下の部分ですね、それを取り付け終わりました。これだけやるのにやっぱり1時間以上かかりましたね。波板を切ったり、波板に下穴を開けたりとかして結構大変ですね。2人がかりでやりましたけど、とりあえず片っぽできました。今日はこの後ですね、今度は向かって右側の壁を作ろうと思ってます。今日の午後の部が始まりました。午後はですね、こちら向かって右側の方の壁を作ります。まあ一回こっちでやってるんで同じようなものを作ればいいんですけど、ちょっと高さが違いますね。屋根の勾配をつけたんでこっちは少し高くなってます。まずはですね、このたるき止めのクランプをつけます。縦型の針を入れるんで上下2箇所、この縦座になる木をですね、235で切ります。今360あります、ね、この縦座にする木をですね、235ミリの長さに切断します。今こうメジャーで剥がれました。360あるんでちょっと余ってしまいます。これを 1,2,3,4 4本、5本ですね、作ります。たるきがはまりましたんでネジで締めます。こんな風になってるわけですね。4個穴開いてるんですけど2個しか入らないです。1本目完成。あと2本。とりあえずですね、右側面の縦算4本入りました。1回やってるんで、そうですね、
30分ぐらいでできてしまいました。今度は横算をこれに対して入れます。次はですね、この横算をネジで留めます。OK。危ねえ、大丈夫かな。機関銃みたいなやつだな。できた。横山の2本目3本目の位置がこれで決まりました。残るは1本ですね、横段。一番上の横段ですね、これで横段もほぼできた感じですね。右側面の波板取り付け作業始まりました。結構狭いところの作業なんで大変なんですけどね、私にはちょっとできないですね。吉川君が言ってるのはこの傘釘ってやつですね。この傘みたいのが雨の防止になってる釘です。これをいっぱい打ち込んでいきます。10センチ間隔ぐらいです。こんな感じで束になっていきます。